皆さんこんにちは。旅が大好きなラブポートです。 G'day, it's Love Port, the travel lover。 今日はプーケットの観光とパンガーに行った時の様子をお伝えします。プーケットの朝すっごい懐かしい匂いがする。どこの匂いだろう。いい匂い、なんか自然の匂いね。見てこのホテルの駐車場、それの止まってる車はうちの車なんですけど、駐車場のラインの引き方の適当さよ。はい、ラブポートトラベル愛の旅では、旅が大好きな光一と愛がいろんな場所を旅している様子をお伝えしています。7時半。おはようございます。プーケット1日明けて2日目。今から朝ごはんを食べに参ります。そして今から肉の麺を浩一くんが朝ごはんに食べたいって調べてくれたので、あれ止まらない。肉じゃねえよ。タイって5月すっごい暑くなるんですよね。今外出てもう暑さは湿気です。そもそも気温ももう29度あって、今日は最高気温33度らしいんですけど、まあそりゃ暑いわな。本当にあれだ、プーケットのオールドタウンはマレーシアのペナン島とかシンガポールとはちょっと似てるけど違いますでしょ。そんな感じだ。シンガポールはね、カトン地区とかこんな感じですよね。もういるよ人、ね、何なの皆さん、本当にこれで撮りたいの。すごいよね。オールドタウンを歩いてやってきました。ここの麺屋さんなんですって。麺はいらない。モニー、どでんにする。いや、俺は平らに。もう言った、選んで。Good morning. This one flat? Thank you. 熱ちゃんと持ってきてますよ。自分ので食べるのが一番快適だから。すっごい汗、ほら見て、さっきお出かけしたばっかなのに、もうすごいさ、すごいね。カプネー朝からコップゼロ。いただきます。暑いのに暑いやつ。暑いから暑いのを食べるんで、いただきます。うん、優しい味。暑いよ。うん、スープはクリアで、すごく優しい味。ね、すごいな、ほらもう汗が出す。止まらない。牛すじ止まらないね。すごい。すじプルプル。
現地の人は汗かいてないの？でも後ろのおじさんはちょっと汗かいてる。車で来てるから。どういうこと？ほら、今日はね、細いバーミチェリみたいな米麺だね。これがに人気らしいんですけど、これにした。うん、スープが優しい味だから確かにね、細い麺でも美味しい。まあ何でも美味しいと思うんですけど、美味しいかも。お肉もね、すっごい柔らかくて美味しいです。うん、ふわっふわ。やっぱマレーシアっぽいよね。こうちゃん、完食こそ早い。早く、ちょっとね、うん、早く食べて、ね、大丈夫。すごいよ、これ汗がピッカピカでしょ、顔。サウナより出てる。いや、ほんと、マジ汗の出方が岩盤浴レベルな、プチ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 した汗。無理の段階。芯から温まってる証拠だわ。どういうこと？おいしい。でも顔出てないね。出てるよ。これすごい。ファンデ塗ったからじゃない。いや、この肉ボールがすっごい味わい深くって、噛めば噛むほど肉の優しい美味しい味がする。うん、おいしい、おいしい。おいしいっす。なんでうちはこんなに汗かいてんだ。小一くんの後ろに座ってらっしゃるお客さんが、これ味がすごい優しいんですよ。塩気はあるけど優しい味わいで、ほらタイ料理ってこうやってスパイスを足すじゃないですか。チリ、砂糖、そしてチリのニンニク。これニンニクかな、分からんけど、それをねめっちゃ足してるの。ジモティの人なんですけど、唐辛子なんかね、真っ赤な山作ってた。辛くしすぎてくしゃみしてるわ。おいしかった、ごちそうさま。こいつくんの汗もすごくて、皆さん行きますよ。はい、失礼します。お尻の状態です。お漏らししたわけではございません。これは汗の跡です。いかがですか？暑い。おいしかった、ごちそうさまでした。一人ナンバーズだった？あ、わかんないか。150だから、150バーズ。55、55、40かも。皆様のコメント楽しみにしています。こういちくんとマンゴーを探しに、わあ、市場だ。野菜やら、おお、緑のマンゴー、フレッシュのいい匂いする。緑のマンゴーはあのグリーンマンゴーサラダとかに使うやつ。あれ甘いんじゃない？甘くない、あれはバリのやつ、種類違うから。バリ、うん、サラダ用、サラダ用。おー、すごい、ドラゴンフルーツも立派。見て、ドラゴンフルーツでっか。これ手大きいよ。あ、マンゴー50 50 35 25。なんでこっちが50で、何なんだろう、違いは何なんだろう。こっち25、大きさなのかな。
でもあっちがやっぱり売れてる感じがするね。市場って結構臭いところ多いじゃないですか。臭くないの。でね、ジャスミンの匂いがめっちゃするの。どこにジャスミンある？あそこだ、花屋さんだ。でも風向きこっちから来るからな。すっごいジャスミンのいい匂いがするの。タイもさ、アボカドめっちゃ立派なの。こんな1キロ90バーツ360円、日本で買うのに考えたらめっちゃ安くない？立派だよ、柔らかそう。汗が止まんない。あ、見てこの量で50バーツ。いや、10じゃない、10か。観光客価格だと思う。いいけど、今一瞬興奮しちゃった。なんでかって言って、市場歩いてたら見て、アレックスペース発見したの。今こうちゃんと市場歩いてて、こうちゃんパイナップル買ったんですけど、ほら食べてるでしょ。今めっちゃ、ほら見て、こうちゃんアレックスペースここにいたよ。偶然発見。市場の様子でした。まさしくだよ、市場の景色の中にアレックスフェイス。めっちゃいいじゃん。わー、来てよかった。これほら、こうやって人々の暮らしが。私この YouTube やって気づいたんですけど、人々の暮らしっていうワード好きですよね。だから現地の人の暮らしを見るのが好きなんだと思う。そうですね、いいよ、ね、お兄ちゃんもお手伝いして。結局マンゴーはここのお店がたくさん一番置いてるから買ってみようと思いますよ。大きさだと、おお、お母さんすごい。マンゴー買った。1キロで45バーツの一番高い種類のやつを買いました。あ、なんで高いのって聞けばよかった。多分ね、色が違ったから甘いんだと思います。お母さんすごいですね。やっぱり毎日売ってるから、1キロちょうどお願いしますって言ったら、1キロ10グラムで45バーツで済みました。ちょうどね、3つ選んでくれましたよ。いいね、やっちば。いいよ、もう使っちゃったよね。まだね、8時44分なんですけど、30度です、気温は。もう疲れた。パンもめっちゃ可愛い。Good morning. Could I have dirty coffee? And, yuzu lemon soda, please. 暑すぎて。8時54分、コーヒー休憩です。やばい。ここ見て、 V の字に汗やばいだ。綺麗だ、キャンパス。キャンパスだから学校っていう意味なんだ。あ、光はそっちから来てるから、そっちから撮ったこと。ピント触れば合うよ。中も入れてるんだよ。あ、そうなの。Make every step simple but significant. お、見て、ここのストロー。なんか、good, good saying. あ、いいじゃな。プラ、プラかな。プラ。ちょっと違う感じだ。あ、違う、シュガーケンファイバーストローだって。プラスチックじゃなくてシュガーケン。あ、Thank you. Dirty coffee. あ、これシュガーケンだからサトウキビの繊維のストローですって。溶けないのかな。繊維だもん、溶けないんじゃない。おいしい。
すげえ、なんか塩ここかな。ジェラティーコーヒー、ほんとタイのコーヒーはいいですよ。めっちゃうまい、めっちゃうまい。濃い、ミルクにエスプレッソかけてあるから、キャラメル砂糖、キャラメル砂糖美味しい、食べてみて。お世話になりました。大丈夫？十一時。さっき宿を出て、お、オールドタウン。こっちしか行けないよ。今からパンガー県の方に行きます。新年に遊びに行ったパンガーのリゾートが良さそうだったから、父ちゃんがそこ2泊取ってくれたので、今からそっちの方に向かいます。その前にプーケットの大仏を見に行きますよ。どうぞよろしく運転。雨降ってきた。今11時18分。この通り、この黄色い花がずっとずっとだ、そっちもずっとだ。きれい。ビッグブダに向かってます。ビッグブダ、でもタイが行ってビッグブダ行かんだろうね。まあ、そうですね、ここまで来たら山道ずっとすごい坂。11時41分、たくさん運転してくれてありがとう。わあ、綺麗。タイのさ、大仏様は頭が大きめだよね。いつもフリーエントリーって書いてある。11時45分、ビッグブダに着いたんだけど、あんまりやることがないからか、すっごい人が多い。ビッグブダ、山に来るまでそんな混んでなかったのにね。上に着いたらめっちゃ人いるわ。格好なんだ、なんか短パンとかだと軽い。私大丈夫なのかな、スカートだけど。入場はタダです。すっごい大きいんですよ、この岩。私の背くらいあるんだけど、岩切り出してるところがすごい多いから、そういう産業があるのかもね。なんだろう、こののどかな、のどかな、あれは。お祈りしてる方もいらっしゃるし、面白いわ。湿気がすごい。でも景色いい。振り向くとブッダ。ナイス。大仏様がいて、またこうちゃんがいて。ほら、すっごい景色いいの。お天気ちょっとあれだけど。大切。大きい豚、立派だね。何メートルあるんだろう、高さ。ほら、これ同じ音楽じゃない？ほら、チェンマイと絶対同じだって。あの白いさ、観音様のところの音楽、うん、絶対同じ。これずっと鳴り響いてた音楽。
すいません、同じだっつって。すげえよ。150。タイのお寺に行くと、カラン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 って、なんかいろんなところにベルとかがぶら下げてあったりするんですけど、これ買った。かわいい音でしょ。玄関か寝室の風が通るところ。だってこれだったらうるさくなくない？優しい音だよ。300バーツ。3、4、12、1200円。いい値段するよ。見て、7ミニッツハッピーメディテーションだって。タイでもさ、メディテーションする人多いのかな、瞑想。これ動きがある瞑想なんだ。手を上げたり、お腹に手を揃えたり。へえ。ブッダのところ、あ、まあ景色いいけど、そこまでなんか本当に湿気がすごすぎて、こっち側も海見えるし。カンボジアのアンコールワットと同じで、お坊さんにブレスレットじゃないけど結んでいただいて用にしてもらうんだよね。結んでもらったらブレスレットああやってつけていただいて、ああやってって見えやしないけど。うん、うん、そうだよ。ほら、女の子つけてもらってて、かわいい。お父さんは女性には触れないから清めしていただいて、私もつけていただきました。オレンジ色だった。チャンネル登録お願いします。そっちもこっちも同じですけどね。お昼ご飯を食べに、口コミがねいいみたいだったから、景色がいいところ空いてるかな。あー、景色いいところダメだな、全部。景色のいいレストラン。ちょっとなんか牛臭いんだ。ちょっと雨降るかもわかんないけど。こういう景色のいい場所、バタフライピーキーのもち米。うん、そうそうそう。うわー、美味しそう。デザートだよ。私の顔にお名前。私はお昼ご飯に普通タイ人の人がデザートで食べる顔にお名前です。マムアン時期だし、でもなんかそんな甘そうな感じではない。いただいてみよう。この青色はこのバタフライピーで色付けしてありますね。いただきます。うまっ。うん、おいしい。バタフライピーですけど、おいしい。こんなにヒーヒーなの、ね、お腹痛くなっちゃう。だからゆっくり飲みなさいよ。マンゴージュースと紅茶のブロッコリーエビと私のカオニャオマムアンと。ブロッコリー美味しいね。なんかタイで食べるブロッコリーいつも美味しくない？硬さがうまかった。535バーツでした。美味しかった。ごちそうさまです。人参も美味しかったよね。 Thank you。 ちょっとやるわけじゃん。お腹いっぱい。終わり。
道の境目が分かる。プーケット終わりでハンガー県に今越えてます。橋行けるんだね。見て、人いる。登ってる。見えてきたよ。はい、興奮して。あぶね。興奮しちゃってる。あぶね、あぶね。てよ。サメットナンシー着いた。ありがとうございます。ちょうどね、4時。 Thank you。 サリーか、あ、お姉さん前もあった、このお姉さん。さあ、ウェルカムドリンク、レモングラスをいただいて。いいね。甘いね。甘い。Are you 19? Yes. Hi. Hi. Okay, okay. Okay. So up there we have like a three place. The first one like a restaurant open 6:30 to 10 for breakfast. Okay. And for the lunch time.For all day, last order at 9:30. Okay. Swimming pool open time 7, close 7. Okay. Then another place we have the cafe. Leaving the higher the hotel. If you wanna go to the cafe from your room, walk out and walk up to the cafe. Yes. For the cafe open time 7, close 7. Okay. Then if you wanna go to the restaurant or pool, we have two choice from your room.You can walk past the restaurant、歩いたところだね、yes, and walk up to the pool. Okay. Yes, that if say your room is set up for some mini bar, like some soft drink, fresh food, it's complimentary. Okay, thank you. That's lovely. Okay, for now your room is ready. Yes. We wait for the shuttle to your room. Thank you. Okay, thank you. 16時16分。スタッフさんにお願いして。はい、Thank you。 おい、やっぱ地元の方もちょいちょいいるな。ブブブブって上がっていかない。また笑うよ、また笑うよ。こいつがもう警戒して捕まってる。だってもう知ってるもん。そうだよ。よし。サークルだ。お兄ちゃんたちは後ろに捕まって。自然がたくさんの。撮ってるよ。まだ全然平気だね。あ、こっから来る、こっから来る、こっから来る。こっから来る。なんかちょっと優しい感じがする。いや、こっから来るわ、こっから来るわ、こっから、こっから、こっから来る、こっから来る。ここだ。お、でも意外と平気。なんであの時あんなに怖かったんだろう。すごいすごいすごい。あ、おおおおおおお、そっち側だったな、こうちゃん側の方が。くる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 。この角度だ。危ない。お兄ちゃんたちは普通。これずれちゃう。
あなた踏ん張りすぎよ。はい、ありがとう。はい、サワディーカー。Thank you。お部屋はね、うちらのお部屋はそこです。How are you today? Very good, thank you. Up there, we have new pies. I know, we came here in January, and we just used the restaurant, and we loved it, so okay, we're here to stay. Welcome back. Thank you.夜の場合に会えてすごい、すごい、うちらの景色だよ、だってこれナイスピン。 OK、thank you。 靴、ここで脱いじゃう。 Then you can put it outside this. OK、OK、 うん、外にやってって。わー、あ、こういうことね。わー、わー、わー、すごい。Tomorrow, sunrise about 6:20. Okay, okay. You can see directly from your room. Oh, when nice. You go inside and take a photo with view, it's a beautiful picture. Oh, good. Now it's high tide, huh? Oh, and the okay. green one near the ocean. This is the mangrove forest. Mangrove. Mangrove. Oh, ne, kire. Okay, inside the room we have.Coffee and tea、mm-hmm. and this way we have a、soft drink inside we have soft drink okay and snacks、mm-hmm. everything complimentary oh 全部無料だって oh nice and here we have hair dryer okay.And for dinner, already booked the table for you. Okay, thank you. If you go to this restaurant, you can talk your room number. Okay. Just tell your room okay, number. Okay. Inside the room cannot smoke. No, we don't smoke. Wow. Okay. This 19. Room, 19, mm-hmm. before you come here. Mm. And we have speaker. You want to connect or not? Nice. Maybe, yes. Oh. Yeah, I have to connect for you because it's a little bit difficult. Oh, okay.泊まってるところ まず入り口入って あれ？これインサートしなくても動いてた？ どういうこっちゃ？ 入り口入って左側が 広々とした荷物置き、そして冷蔵庫の中も全部コンプリメンタリーって言ってた。あ、そう、まあ、でもココナッツウォーターすごいね、ココナッツウォーター、うーん、ありがたい。全部コンプリメンタリーって言ってた。このちなみにこれも全部コンプリメンタリーです。いらねーお土産に持って帰ればいいじゃん、美味しそうだよ。はい、いらないじゃないよ。これで荷物置きの後ろがベッド、上がるこの天蓋付き、タンダウンサービスとかあんのかな。でスピーカーもマーシャルのスピーカー。私たちね、日本が大好きなのって言ってもらったよ、あのお姉ちゃんに。見て、そしてこの部屋の景色ですよ。ほら、部屋の中からこれなの。外に行けばプライベートのお風呂が2個、普通のお風呂と弱地と、はあ、これ最高だよマジで、はあ、これ全部貸し切り、この景色全部貸し切り、がこれ飛行機から見えてたこの岩、すっごい綺麗だったこの周り。いやー、めっちゃ上がる。今まで泊まったホテルの中で一番上がるホテルかも。うん、です。フルーツもコンプリメンタリーでございまして、我が家はナイフがあるので食べられますよ。
そしてこちらに行ったら Yours and his ん？お寺洗いなぜか広いよくわかんないけど。でこっちがお風呂場、あ、シャワー、こっからシャワーになるんだ。シャワーも広々で浴びられて、マジャクジーこの景色ですよ。ひひひひひひひ。だっておやつだもん、こうちゃん。あら、そんな格好であなた。え？取られちゃったよ。最高なやつ。だってこうだもの。あ、飛行機飛んでた。あれだ。あの反対の路線で私ここの景色を見たんだ。最高の景色を。鳥が寄ってきてる。ほら、どんどんこうちゃんに近づいてってんだけど。親父さん、めっちゃいいじゃん。こうちゃんがずっと鳥眺めて。お風呂入って気持ちよかった。いやー、これ肉眼で見るともっとピンクなの。うわー、こうちゃん、わー、どんどん色が強くなってきてるけど湿気がすごい。すごい美しい。涙出る。これもっとピンク色なの。リゾートの夕焼け。いや、本当に今日も一日ありがとうございました。美しい景色でした。すごいの湿気が。夜ご飯に行きます。私はこれを頼むことにした。グリルマッシュルームカレー、美味しそう。そうしよう。光一くんは何にするって言ったんだっけ。リゾット。リゾットにするって言ったの。キノコと、うん、トリュフ。マッシュルームとトリュフのリゾット。なんで？あ、冷えた方がいいの。だって暑いんだよ。あ、暑いのか。そっか。私はマンゴーのスムージーです。サラダシェアして、こうちゃんはリゾット。サラダ先に食べなくていいの。いいよいいよ。赤いかしら。美味しいよ。やっぱりね、美味しいところは美味しい。こうちゃんがリゾット頼んだんですけど、めっちゃ香り高くて美味しい。サラダもシーザーサラダすごい美味しい。魚見てね。スプーンでかい。違う、だからこれは取り分けて食べるの。ほーら、あー、もうハーブがたくさんだ。すごい。なんか、なんだこれ。あ、ごめんごめん。自分の目でめっちゃ見てた。まあこんな感じですよ。いただいてみましょう。いただきます。本当、見
て、これ超ちっちゃいの、山太郎。それあ、もう荒い。それちっちゃい。あ、空見かわいい。なんで動かない？え、動いてるよ。こんな30度を超える暑いハンガー県でもヤモリはろうそくで暖をとっております。今回も最後までご覧いただきありがとうございます。新年にカフェを利用しに来たこの宿がとっても良さそうなので、ついに泊まりに来ることができました。 Thank you guys for watching. See you next time.